痛いつぶやきをご指摘する一部に根強い人気があるように感じるつぶやき。もうやらなくてもいいかなと思ったんですが、気づいちゃった件がいくつかあったので、さらっとご紹介します。青山茂治さんの一部熱心なファンの行動パターン。話題に関係なくとりあえず粘着して攻撃する。関係ない他人にも粘着して攻撃する。人間性を否定する。容姿を否定する。学歴差別。なぜか青山さんのファンではないと前置きする。支持者がこんなのだと思われると余計青山さんにマイナスでは。とのことです。そうですね。私も和也氏の真のファンとして指摘したら、漏れなく信者認定されてびっくりしました。ついつい自分はファンじゃない、信者じゃないと言いたくなりますよね。僕はトランプ支持者であってトランプ信者ではありません。もう信するつもりは今後もありませんし、現状は大規模な不正を訴える割に根拠が薄いと思っています。とのことです。これわざとですよね。わざとと言ってよバーニー。熱心なファンや信者とレッテル貼りされた者の気持ち、ご理解いただけましたら幸いです。次はつぶやきではなく動画です。12月9日第2部ちょこっと公開、和也の意味深な話。日米のマスメディアを信用するのですか？っていうのも、信用っていうか、なんか個別に見て判断するしかないんじゃないかなと。個別にニュース見てね。これは正しいだろうとか、これは正しくないだろうとか。そうですね。だから僕は大紀元も別に否定するつもりはなくて、今回の大統領選挙に関してはちょっとあれっていうものがありますけれども。相当信用度低いですよ、今回の大統領に関しては。他のものに関しては結構いろいろな中国共産党批判の文脈で、あ、なるほどなぁと思わされる記事も多いので、それはそれで、ただ今回の大統領選挙に関してはちょっとなんというか真偽不明なんじゃないかなというのが結構あったりするので。そうですね、大紀元も全否定してるわけじゃなくて、これは信用に足りる記事、ニュース個別なんですよね。うん。とのことです。おー、〇〇新聞だからとレッテル貼りせず、ニュース個別で見るというのは大変いいことです。私も新聞記者さんの中には、媒体の体質に負けず、国のことを考えて仕事をされている方もいることを知っています。ニュース個別で見るというのは大変いいことです。続いて11月25日第1部前半、和也の意味深な話より、もうムーみたいなやつを持ってきて。そうそうそう。なぜそれを、これで逆転できるってみんなが盛り上がってるかわかんないっていうぐらいの情報ね。みんなが危機として来てるからって、奥山さんはすごいって言ってましたけどね。そう、よく今、僕、今こういう発言してるじゃないですか。僕に対してよく来るのが、お前はわかってないんだ、これを見ろ、と。なんか、幸福の家具の人のチャンネル貼ってきたりとか。あ、はい。大紀元貼ったりとか。幸福の人たちから僕も攻撃受けてます。はい。何なんだこの人たちみたいなっていうのがあるんですけど。とのことです。大紀元とメディアの名前を出しただけで笑い物にしています。全否定するつもりはなくてと過去におっしゃっていますが、その気がないならこの扱いはないだろう。ムーみたいなやつを持ってきて大紀元貼ったりとか、これって全否定じゃないんでしょうか。確かにメディアは総合的に見て腐ってる場合が多いと私も思います。だけど記者個人個人ではまともな人や左派メディアなのに右派を肯定的に見て記事を上げてる人もいます。メディアを全否定すると現場で頑張ってる人、中から変えようとする人まで批判することになります。言葉でお金を稼いでいくのであれば、雑に発言せず正確に丁寧に発信してほしいと切に願います。全否定ダメって言ってる健康くんは和也さんを全否定してるんじゃないかな。また一つお利口さんになったな。チャンネル登録お願いします。明日から本気出すから大丈夫。